この番組は配信ばかりしていて社会性がゼロの二次三次ライバーと一緒に世の中の不思議や知らないことを分かりやすく勉強する超次元情報バラエティ番組です。咳が出ないって最高ですね。もう良くなった良くなったと思う。おかげさまで。肋間筋はまだ痛いけど。めでたい。肋間筋ってどこ？あのここここどこだろう。はいどうも、林そうです。はい、イブラヒムです。お願いします。お願いします。何今日。はい、どうも、イヌイトコです。あ、お願いします。お願いします。 USAMI ウサミリトです。よろしくお願いします。ちょ、もう一回言って、もう一回言って。みんな、オッケー。何、オッケーって何だ。ゆっくりやらせていただきます。すいません、お願いします。ゆっくりすぎるから、もうちょっと早く。S-A-M-I ウサミ。ありがとうございます。よろしくお願いします。タイミングをもっと考えろ。はい、すいませんでした。はい、ということで、初心者だからまだ、はい、よかったね、この番組でこの4人でね、やっていきたいと思いますよ。超声でけえじゃん。いいですね、素晴らしい。深夜なのに今いいよ、声がでかいのでもいいことですからね。私も今日はちょっと大きめにいこうかなと思います。うるせー。ということでね、宇佐美くんは、初めてということですけれども、はい、こちらの番組ご覧になったことはございますか？もちろんあります。あ、本当？はい。どれくらい、何パーセントで本当？89% くらい本気です。なるほどね。だいぶでも本当に見てくれた、だいぶ見てくれてるね。結構見てます自分。あ、そうなんや、ありがとうございます。はい、そんな感じでね、まあ、とこちゃんはもう何回もうめちゃくちゃ出てくれてるもんね。3回目じゃない今日で。斧ってなんや。あー、斧を投げようっていう。あ、見てました。斧ってあれ見てた、もう斧テレビで見てた世代が来たよ、もうスタジオにテレビで見てた世代。斧だ、うん。それでは本日の学習テーマ発表です。恐ろしい悪魔デビデビデビルタジョー、今日はどこに行こうかな。うん、だいぶ暑いし涼しいところに取材行きたい。おーい、デビちゃん。二次三次の B 級バラエティをご覧の皆様、こんばんは。北海道観光大使になりたいな、上力一です。北海道だろうし、今日のお前なんだか芋たれしてない。いやね、この番組日本中いろんなとこ行ってるみたいだけど、まだ僕の地元北海道には行ったことないっていうじゃない。やっぱね、地元を盛り上げていきたいなって思うわけですよ。よかったら今回は北海道の美味しい海産物を取材して北海道をアピールしてほしいわけだよ君。北海道観光大使になりたいな、上力一です。お仕事お待ちしております。と、いうことで、今回は B 級バラエティ初の北海道で美味しい海産物を探しに行きましょう。マジかよ、今から全然行けんじゃん、私。まあ僕としてもうまい魚も食べたいし、のせられてやるか。それじゃあ北海道まで一人飛びだ。エアジェイで。お越しの際は安心お得な北海道の翼エアドゥをぜひご利用ください。これ、お得に行けますよってやつやね。あ、エアドゥは。あ、そうなんや。北海道行ったことある人。はい。ありますわ。北海道前行ったんやけど、もう散々やった。なんでいい場所でしょ別に。ずっと雨。開いてると思ったんよ。あの旭山動物園閉まってた。雨じゃあかんの？いや、なんかそもそもずっと休園してたらしい。あ、そうなんだ。何したん結局？何もせんと帰った。美味しいものも特に。あ、だからその、ま、結局行くまでにさ、2時間3時間とかかかるから、はいはいはい、何もできんよね。え、何、日帰りってこと？いや、ちゃうやん。ちゃう、バカかお前は。何でもできるだろう。国語の成績ゼロか。いやだから、なんで札幌からさ、日帰りとも解釈取れるだろ今の。札幌から旭川までさ、こうなんかその時間かかるわけ。札幌に泊まったって言えよ。確かに。何こいつ。確かに。なんか俺がバカみたいな。私が悪かった。ごめんなさい。謝ります。ごめんなさい。イブラヒム様ごめんなさい。ちょっとお手数なんですけど、笑っといてもらっていいかな。ありがとうセミ。こいつやべえだろ。お前の存在に救われる人がいる。二次元の B 級バラエティ。
ちょっと今回海鮮ということで私はちょっと楽しみにしております。お出るわけねえだろいや出るわけねえんだから。今日はあのお腹空かせて来てくださいって言われてないけど、まだ私はまだ私は出るわけねえんだよ。でもなんか来てから言われたよ。おここに到着してからお腹空かせてきてくださいって言われたよ。嘘アホじゃんあいつあいつアホやん、ね、遅えんだよあいつアホやってマジで私今日新幹線の中でおむすび食べてきてしまったってアホ。初登場の元気いっぱいリトちゃん、楽しみだな。ヒーローとしてかっこよく VTR 振りお願いできる。でかいんだ。かっこよくね。ちょっとマイク外しとくね。はい、VTR Here we go。 それでは虹バラ調査開始。まあまあ、何今のいいね、ヒーローなんよこれが。トワちゃん、ヒーローか、北海道シャリ町。海沿いではあるけど北海道の中でもあえてここなのって何でだ。行ったことないわ。いい質問ですね。実はここは鮭の水揚げ量が日本一の町。いいね。せっかく北海道に来たなら美味しい鮭が食べたいでしょ。鮭食べたい。いいんですか。もちろん早速取材に行ってみましょう。言われてもどんどん海から離れていってるし、なんなら畑とか牧場がありそうな景色なんだけど。広大な土地。本当にここで合ってんのか。あ、タバコ吸ってるやついる。おい、今日の取材先の人間。そうですよ。あ、マジでここなんだ。私は知床ジャーニーの大菅です。この人が取材担当の大菅さん。お願いします。怒らせちゃいけなさそうな人ね。ここ知床ジャニーはオホーツク海の海の幸はもちろん、天然のエゾシカ肉といったジビエも販売する知床のグルメ発信地なの。今日はここでめちゃめちゃ海鮮。うちは鮭フレークは作ってますよ。鮭フレーク今日食べてきた。鮭おにぎり食ったやつが隣にいる。鮭もっと高いもん食いたかった。なんだよそれは。鮭フレークだよ。うちの鮭フレークはそこら辺の鮭フレークとは違うんだよ。せっかく来たんだから見てこいよ。違いが分かるわ。おー、来たよ。よし、行こう行こう。食べるぐらいねんから今日の朝に。それでは知床ジャニー自慢の鮭フレーク作り、ひとっ走り見ていきましょう。大丈夫。まずこれがうちの鮭フレークの原料の鮭です。ギンギラギンの鮭です。まあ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 、すごい。こんな高いそうな鮭使うの。まあ使う鮭の種類というか、まあ等級、これが銀色に光った一等剣の鮭ですね。これをフレークにするっていうのは珍しいと思います。確かに珍しそう。さばいた鮭はすぐに調理するんじゃなくて3日間熟成させるのが美味しさの秘密なの。味がキュッとね。次はですね、この味付けをした鮭を焼いていきますんで、これはですね2時間ぐらいをかけてじっくり焼いていくんですけど、この時間によったり温度によってやわくなったりパサパサになったり食べられなくなったりする重要な工程の一つですね。これで美味しいフレークが出来上がるんです。じっくり焼き上げたら、すごい油です。これ油がね最強。うわ、すげえ。ほんとにめっちゃでかいし、油も抜けてこのまま食いたい。これだけでも飯食えるもんな。慌てないでデビちゃん、これをプロセッサーにかけて美味しいフレークにするんだから。このでっかい状態もあれ。でもこれ骨は入ってるけど抜かなくていいの。もうそれもこの骨こんなに柔らかくなってるんや。低温で全部切れちゃいます。もうこの時点で骨は柔らかくなって。なるほどね。身をジューシーに仕上げながら骨までしっかり火を通す。この火加減こそ企業秘密なんですって。じゃああとは混ぜるだけだな。はい、ここで問題です。これにあるものを混ぜてうちのサギフレークは出来上がります。何と混ぜるでしょう。ということでサギフレーククイズ。ほかほかに焼けた鮭の身のほかにあるものを混ぜるみたいだけど、それは何でしょうか。皆様で考えてみてね。あ、そういうこと。あ、ちょっと待って、やばい今私。
なるほどな。なんやろな、鮭フレークに入ってたら美味しいものやろ。答え見ていい？なんで？頑張って見えひんようにしてんねんけど。なるほどね。そう、え、どうしよう。じゃあ書くか。書けましたか？はい、書けました。で、一人ずつですね。じゃあ早瀬からいきましょうか。はい、早瀬はこちら。はい、これ3連単でいきたいと思います。すごいだろ。3連単でね。昆布カツオ、けどなんかそのやっぱ同じもの入れるかなと思って、そのただいくら入れてちょっと味濃すぎると思うから、うん、まあ大穴昆布。それな、そのご形式なんだよ。もう安牌カツオ節、はいはいはい、でまあちょっとうん、まあいくらも入れとこうかな、まあ、全部入ってる可能性もなきにしもあらず。そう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 。お酒になります。あー、お酒。いやー、あー、でもありそう、ありそう。いやけどお酒は入れへんな。お酒は入れへん。全然3つ答えてるやつに言われたくなるんだ。私こちらです。大須賀さんの愛。あー、うわ、これ大事やと思うね。それだ、やっぱ見てたいもん、愛入れるところ。はい、じゃあ次、はい、最後問題読みしてあげてってカンペが来たんですけど、いや、行かせていただきます、はい、あまりにも美味しい鮭フレーク、え、鮭の身の他に何が入っている？鮭だベイベー。え、つまりイクラですかね。おー、それではクイズの正解は、一番気まずい。ごめんね。すごいな、ウサミリトという、熱い熱い、なんかポテンシャルを垣間見た気がした。今よかったね、垣間見てね。ん？え？なーにこれ？ウジム鮭だよね。これはですね、中骨と釜の部分ですね。釜の部分？普通の鮭フレークは入ってもこの部分、うんうんうん、中落ちの部分、はあ、これは全部入れてるフレークは他にはないと思います。普通の鮭フレークは身の部分だけを使うんだけど、このフレークは旨味ぎっしりの骨、脂の乗った釜、さらにコラーゲンたっぷりの頭までしっかり焼いて混ぜちゃうの。骨なんか入れても硬くて食べられるんじゃない？それを食べられるようにするのが、まあ、うちの独自の技術ということで、これをこれから細かくしていきたいと思います。大きなフードプロセッサーに骨と釜、頭を入れたら、うん、へー、肉に、わー、怖い肉だ。なるほどね、これ今粉砕してるんや。いえ、独自の技術って腕力ってこと？腕力も大切だけど、実はこの大きな骨も焼き上がった時点でかなり柔らかくなってるから、うん、その焼き方が独自技術なのよ。そして細かく砕いたのがこちら。あ、すごい、すっげえ、いや、ほんまにフレークみたいになってるやん。うわー、なんかフレークっていうよりペーストみたいになったな。出来上がった骨、釜、頭のペーストを身の部分に混ぜて一緒に混ぜていきます。美味しそう。おじい、他に調味料とかいらないの？この後の味付けはもう一切なしで、うちの鮭フレークは鮭と塩と、それ以外は何も使ってない。でもよかったね、塩分入っててよかった。これで完成と思いきや、このままだとまだちょっと水分が多いから、オーブンに入れて乾燥。なるほどね。わー、美味しそう。乾燥させたら、今度は大きめの塊ができちゃってるから、仕上げにさらに攪拌。めちゃめちゃ手間をかけることで、サラサラふわふわの食感が生まれるの。え、これ鮭フレーク？拭いて。最後に手作業で丁寧に瓶に詰めたら、完成した商品がこちらです。あ、かわいい。知床の鮭を丸ごと一匹使った鮭フレーク、ふーわ。お値段1本1,000円。今回は特別に試食をしてみましょうか。次、出来たて食えるの？いや、おるね。わあ、名前の通りのふわふわ食感に鮭の旨味がすげー。くりゅー、すごい、うまそう。くりくりー、くりー。なるほどね、お米に合う。いや、そうね。以上、知床ジャニーさんの鮭フレークの作り方講座でした。素晴らしい。
鮭フレークにはご飯と思いきや、こんな食べ方もあるんですって。一個ずつお土産。パンにも合うんですよ、この風和は。今日はね、この知床サーモンサンドに振りかけてみて。まあ鮭フレークって言ったらね、大体ご飯とかおにぎりの具っていうのが普通かなと思うんですけど、知床のスモークサーモンをサンドした鮭のサンドなんですけど、これにトッピングして今日は召し上がっていただこうかな。うえー、なんだこれ、鮭のサンドイッチに鮭フレークかけて、なんか意味あんのか。まあいいや、いただきます。これチーズとスモークサーモンに濃縮されたフレークの旨味が加わって、誰だよ今の人たち、うますぎるだろこれ。これすげえうまかった、食べてるやん、食べてるやんか、おいしい、これは合うな。いい、何その初見のリアクション。初めて食べた。デビル君が来るんでやってみたんですけど、やってみたんだ、ありかな。ぜひメニューに入れていきたいと思います。今デビちゃんを実験台にして生まれた新メニュー、知床に行ったらぜひ食べてみてくださいね。実験台に使うなんて、いやめちゃめちゃうまい鮭フレークだったわ。とはいえさ、1本1000円はちょっと高くない？まあ通常の鮭フレークって言ったら、まあ鮭を加工して、まあ、いろいろ調味料を入れて、で色をつけて、で仕上げていく感じなんだけど、うちの鮭フレークは鮭そのものとそれを味付けする塩だけであそこまでは味を出す。まあそうするとどうしてもその今年は鮭が高いですよってなると、まあそのまんま鮭の高い値段が製品に反映されちゃうんで、やっぱり食べてもらえばこれは分かるのかなっていうところですね。食べたらすぐ分かるんですね。食べてみないと知床の最高の鮭を全部使うからこそできる味、食べれば納得のごちそう鮭フレークなのね。まあ、全てはね、この鮭フレーク風和は食べたら分かるので、イブラハムさん、含めて皆さんで一度食べてみてください。イブラハムの方はいや、もう絶対わざと言わしてるもんね。茨城さん、あれこれわざと、しめっちゃってましたね、これね。何でもいいよ、もう間違ってる時は間違ってんだよ。もういいよ、ありがとう。ヒムだかハムだか知りませんけど、いいですね。何でもいいんすよ、もうこれでもしなかったらどうする。もうないわけがないじゃん。もう私 MC 降りる。やめよっか。ダメ、ないなら今すぐ買ってきて。鮭フレークを食べる前にもう一丁鮭フレークイズ。食べれんの？食べれんのね。フーアっていう可愛い名前の商品だけど、実は開発中は別の名前の候補があったの。さて、どんな名前？わかるか。リトちゃん、わかる？フーアでしょ。あ、私やらんでいいや。うわ、最悪だよ。いやけど、さっきの鮭のベイビー、ここで使いたかったな。確かに。確かにな。さっきは真面目でよかったかもな。あれ、使いたかった、ここで。いや、でもそれを一段超えるやつを出してくるはず。なるほど。やめてくれ、マジで。整いました。整ってる。整いました。行かせていただきます。では、鮭フレーク、フーは、ボツになった別の名前とは？ミナート。いや、この勇気に、いや、でもいい、すごいいい回答だとは思う。なんかまあまあな人数は多分ふんわりと感じた流れやと思うから、そのそれをちょっと代表してやってくれるっていうその勇気。やめてあげてくれよ。そうですよね、ちょっと解説されると心苦しいんですけれども、なんで消すだけになったの。あー、すいません、消しちゃいましたよ。不安ミナトでしょ。消すだけ。その解説が一番えぐい。めっちゃおもろいやん。あれが一番きつい。不安ミナトってこと、はい、めっちゃおもろいやん。あとからが一番きついっすよ、やばー、おもろー。ずさみにと消せないかも。あはは、面白いわね。いや、もっとおもろいって。正解は本当はふわりがみんな一番いいなとは言ってたんですけど、ティッシュがあるじゃないですか、それに使われてたんで、ふわりでした。なるほどね。リトちゃんが頑張ってくれたので、
知床ジャニーさんの美味しい鮭フレークご用意しました。やった。え、3種類あるんですか。何が違うの。すごい、スモークとかがあるんや。はい、コンペ来ました。ありがとうございます。用意してもらいました。知床ジャニーさんから風は鮭フレークセット3種類の詰め合わせでございます。白鮭フレークは VTR で作っていた鮭と塩だけで作ったこだわりの一品、はい、スモークフレークはかくました後に燻製して香りをつけた変わり種。プチ鮭フレークは春から初夏にしか取れないミニ油がたっぷり乗った貴重な時鮭を贅沢にフレークにした一品でございます。これに関しては1本1300円の高級品でございます。今回はですね、すなんと白飯を用意してもらったのでそれぞれ食べ比べてみましょうとのことでございます。先生ありがとうございます。うまそう。けどシャリ蝶って私初めて聞いたけど、持って帰りたいよ。いやほんまや、これ持って帰りたい。開けたくないよな。これ持って帰りたい。時酒、これが一番高級なんだろうね。じゃあそれ帰ってから食べよう。今だすね。だから本当にそれは帰ってから食べよう。一番高級だ。でもさ1個こっちとこっちでどっちも開けんの。確かに確かに。後からじゃんけんしよう。後からじゃんけんしよう。それは置いとこ、それは置いといて、後からじゃんけんな。そうですね。あとじゃん、あとじゃん。はい。三種類さ、これ三等分に持ってよ。持って。円グラムみたいに。贅沢っすね。あげました。ではじゃあ普通のからいただいてみましょうか。はい。ご飯と一緒に食べてみましょうね。はい。いただきまーす。いただきまーす。え、何？うんま。おいしい。めっちゃ魚の味するわ。なあ。うんうんうん。鮭フレーク。なんか余計なね、うん、もんが一切ない。なんか確かに。今まで食べてた鮭フレークと全然違うね、うん、なんか鮭フレークと普通のこのさ切り身とかの焼き鮭のいいとこ取りの感じする。あーそうっすね。ちゃんとこれはそうかも。ちゃんと魚。うん。スモークもいただきます。スモークいただきます。いただきます。いただきます。あーめっちゃスモーキー。うん、うん、うわまた全然違う香りがすごい。あこれうまい。うわ、うん、まうまいな。なんこれ、なんこれ。お酒好きな人好きそうですね。そう、これおむすびにして持って帰りたい。結構はっきりと燻製感あるね、うん、うん一番高級な時酒フレークでございます。本当に今ですね、ちょうど今春から初夏にしか取れない。へじゃあいただきますか。いただきます。いただきます。色もちょっと明るい。うんまこれうんまこれはうまいわ。これはうんまうわこれこれうんま、うん、まこれさ実家暮らしの人とかさ買ったらもう殴り合いになるんじゃん家で。瓶の取り合いが始まりますね。お母さんかけすぎやってみたいな、ね、始まる。あ素晴らしい。茶漬けにもできる。素晴らしい。マジっすか。それは美味しそうすぎ。それはやばい。あれこんないい番組だっけ。すごいいい番組だ。今日のこと忘れへんかも。な好きな鮭フレーク食べれてな、うん、ちょっと お茶漬けにする人。はい、うん、じゃあどうぞ。します。どうお茶漬け。そういう米の味する。お茶漬けめっちゃうまいっす。マジ、めっちゃうまい。ずるめっちゃうまい。これなんかめっちゃ美味しいんやけどこのご飯。米うまいんすけど。何の米これ。どこんちの米。家のこれスタッフのさ誰かがさ農家やってるとかやろ多分これ。全然佐藤のご飯らしい。佐藤のご飯うまいやろがい。佐藤のご飯うめえ。俺好きだよ佐藤のご飯。佐藤のご飯うまいやろがい。私も好き佐藤のご飯。水谷のビーチバイディ。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。すべての恵みに感謝。それ食べる前に言うやつじゃなかったんや。食べ終わった後に言うんや。ということで、うん、今回の二次三次の B 級バラエティはここまで。マジで？お勉強になりましたか？めっちゃいい回よ。最高。VTR の内容とか覚えてる？うん、覚えてる。いや覚えてる。決まってるじゃん。覚えてます覚えてます。骨をこうやって。そうですね。骨をさ。骨の感じとか全くね。いやでもほんまに全部入ってるとは思われへんぐらいのふわふわ、うんうんうん、まあ確かに VTR もすごい良かったけどね。今日は良かった。お土産までいただいてね。良かった。勝手にもらってるだけだけど、うん、ありがとうございます。いや本当にありがとうございます。いやどうでしたか初めての虹バラ収録は。なんかちょっとよく新人の方が、うん、なんか
滑ったみたいなこと言ってたと思うんです、うんうん、言ってるんですけど、よくお伺いするんですけど、滑ることもなく、もう美味しくいただいて、もう本当にいい番組でした、最高でした、ありがとうございました。滑ってないよ、やったー、天才やと思ったもんな、ふわみなと、みなとね、罰が悪いとはこういうことですかね、着眼点がすごい、うん、もう茶の間も報復絶踏、間違いなし、ありがとうということで、はい、今日はこの辺で終わりましょうかね、はい、皆さんもね、ぜひこの酒フレーク、うん、風はぜひね、はい、多分売ってると思う、多分概要欄に載ってると思うからうどうせね、オンラインショップで買ってみてください、公式オンラインショップ、いや、本当にこれ食べた方がいいよ、これめっちゃうまかった、めちゃめちゃ美味しい、マジで美味しかったのでね、ぜひ皆さんもたまに見てください、はい、ではな、バイバイ、バイバイ、なんで最後デミデミデミ出たんやろ、確かに自然に出た、自然に出た、はい、バイバイ、乗り移ったか